野村克則のコーチ歴、こちらすでに貼られたチーム転々としています。古巣を転々してて面白い。楽天以外全部優勝させてないか。人が良いから仕事のオファーが来るって誰かが言ってた気がする。逆に人当たりが悪いと仕事ないってあの GM が言ってたわ。全部親父のコネ球団やん。周囲から受けるプレッシャーと結果を出せないもどかしさや焦りに克則以上に寄り添える人はおらんやろ。技術論はともかくファームのコーチとしては適任なんじゃね。あれだけの人数が集まって一つのチームになってるんだから人がいいってのは大きな武器だわ。特にプロ野球選手なんか子が強い奴らの集まりだろうし。人格面で悪い話聞いたことがない。両親揃ってくせ者なのに本人の人格面は基本良いことしか聞かん印象。ノムさんも親に似ずに性格が良いって克則を評してたな。実際めっちゃ良いらしいし。なんかいろいろとすごいなこれ。それだけ人として評価されてるんやろな。ご視聴ありがとうございました。